皆さんこんにちは、あさこです。今日は大事な秘密の話をします。はい。で、今日はですね、幸せになる決断をするということをお伝えしたくてこの動画撮ってます。はい。で、まず私のね、幼い時の話をしたいなと思うんですけど、私の幼い時、まあ、幼少期ですよね、決してね、幸せだったとは私は言えないんですよ。で、その理由は、まあ、親もね、すごい共働きで、なんかすごく働いてて、まあ、家に帰ってもいつもね、誰もいないみたいな感じだったんですよね。で、まあ、お父さんもお母さんもね、すごく、まあ、仕事で一生懸命だったっていうのもあって、まあ、喧嘩がすごく絶えなかったんですよね。なんで私はすごいね、家にいるのがあんまり好きじゃなくて、まあ、学校に行くのがね、すごい好きになったんですけど、私はね、すごく元気いっぱいな子でしてあんまりね、そのまあね、もちろんね、喧嘩とかもすごい家でしてるし、親がすごい塞ぎ込むっていう、まあね、嫌だったんですけど、嫌は嫌なんですけど、なんか他で楽しみ見つけたりね、割とそういうタイプでした。なんでその家にこもったりっていうタイプでもなかったんですけど、まあでも嫌は嫌なんですよね。やっぱ家にいる時間ってちっちゃい時って多いじゃないですか。あ、すごい嫌だなっていうのを思ってたんですよね。で、仲いいお父さんとお母さんのお家とか友達ん家行ってみるといいなっていうのは思ってたんです。で、まあ、結果的にうちはね、お父さんお母さんも離婚をしてしまったんですけど、なんか私はね、ずっとね、お父さんとお母さん仲良くしてくれますようにみたいなね、結構ね、子供ながら願いを込めてたんですけど、ある時ね、その別居して離婚するってなった時に、あれ、なんか神様っていないし、私がいくらお願いしても叶わないんだって、なんかある時に思ったんですよね。で、そこから、あ、でも結局なんか私が悪い子だからかなとかね、子供ってよくそういうこと思うじゃないですか。なんか私も本当に典型的なそういう子で、なんか悪い子だったんだなって思うようになって、なんか自分が多分幸せになってはいけないって、なんですかね、なんかそうやって思ったんですよね。いろんな悪いことが続くのは自分はいい子じゃないからだとかね、きっと多分そういう風に考えたんですかね、子供ながらに。で、あの子はすごくいいお家に恵まれてるのに、なんで私だけみたいな気持ちとかね、すごくあって、でもまあ、そこからなんかちょっと振り切ったというか、なんかその期待をしなくなったっていうことがあったんです。で、まあ、それはね、そのまま、まあ、親は別居してて、私もなんか開き直っちゃって、まあ、元気いっぱいにね、決してね、ほんとおとなしい子ではなかったので、親の言うことをそんな聞くって感じでもないんですけど、はあ、元気いっぱいに過ごして、まあ、なんかそのヤンキーとかそういうのじゃないですよそういうのではないんですけど、あ、本当になんかどっちかっていうとね、ギャルとかの方ですか。その時結構ガングロとか流行ってたので、なんか自分のやりたいこととかね、周りの友達と遊ぶのがすごく楽しくなっちゃって、そういう時を過ごしてました。でも20代ぐらいになって、まあそんな調子でね、多分親もね、言うことも聞かないしね、手を焼いたとは思うんですけど、でもまあそんなにすごく親と仲悪かったってこともないんですよね。で、過ごしてて20代前半ぐらいの時に、一冊の本を読んだ時に、なんか、あなたは幸せになるべきですみたいな本が書いてあったんですよ。で、その本のね、タイトルはね、ちょっと思い出せないんですけど、でもなんか本は好きだったんですよ、ずっと。本を読むのはすごく好きで、美容の知識とかも本から得てますし、本を読む物語とかも結構読んでたんですよね。である時ふと読んだ本が、そういうことが書いてあって、なんかすごく衝撃だったんですよね。どっちかっていうと、私はなんかまあ自分のね、行いもそうやっていろんな人に迷惑かけたりとか、学校の先生にも怒られたりとかね、そういうのもあったので、なんか自分って悪い子だし、なんかいつの間にかその幸せになっちゃいけないって自分自身でなんか呪文をかけてたような感じだったんですよね。私自身の体験なんですけど、でもなんかそうやって思ってる人って多いのかなって思ったので、これを伝えたくて動画で話そうと思ったんですけど、でもその幸せになっていいんだって私思った時に、すごく嬉しくなったというか、あ、そうなの、みんな幸せになっていいんだみたいな、じゃあ私も幸せになっていいってことだよねってなんか気づいて、そこから私は自分が幸せになる選択をしていこうって思いました。前はどちらかというと、こうした方がいいよねとか、そういう気持ちでなんか選択してたこと、周りの空気とかを読みすぎて、多分私ってこっちの方がいいよねって選択して、でも結果自分はすごく辛いんですよね。
ていうことがいくつもありました。でそれもやめようって思って、自分を幸せにする選択を積み重ねていこうって思って、だからやりたくないことはやめるとか、その付き合いたくない人とは付き合わないとか、そういうことがねだんだんできるだんだんできるようになりました。そっからすごくね生きることが楽になって、そっからすごくねなんか自分でも今振り返ると、あの幸せの方にすごくね人生がね進んで好転してたっていう気がします。で私最近思うのが、すごい友達とか、友達はみんなかな、知り合いとかの話聞いてるとね、やっぱり今もまだその自分が幸せにするっていうことに対してまだ抵抗がある人がすごく多いのかなって思うんですね。で私なんてっていう言葉とかよく言う人とか、いやそんなの起こるわけないよって自分で決めつけてる人っていうのは、やっぱりそのね、どうやってもその幸せになるっていうのは難しいと思うんですよ。誰かが幸せにしてくれるわけじゃないので、自分で自分自身を幸せの方に持っていくっていうことをねしない限りは、多分幸せってなかなかなれないと思うんですよね。私もそれに気づくのが20代前半とかだったんですけど、でもそっからはすごくねやっぱり自分の運とかも上がったと思うし、今はそんなストレスもないですね。前は多分すごいストレスとか、多分ね、そんなにやっぱり20代って学生から上がって社会に出て、すごくその世の中を知ってるわけでもないし、やっぱ自分のねコントロールするとか自分の扱い方とかも難しいと思うんですよ。でもその自分を幸せにするっていうことを決めたら、きっと多分そうやって運命が回り始めたりすると思うんですよね。だからまず本当に自分が幸せになることを決断してほしいなっていうふうに思います。自分が幸せになるぞって決めることから全て始まると思うので、ぜひね、なんで私にそんなことをとかね、なんで自分をねそうやって下げてしまったり、どうしても自分のことをね好きになれない人は、まず自分が幸せになるって決断をぜひしてほしいなというふうに思って、今日はこの話をさせてもらいました。本当にまあね、自分の人生をどんどん幸せにしていくっていうのは一つじゃないと思うんですよ。私もその夢を叶える本とかね、いろいろ書いてるんですけど、それも一つの手段だし、そのこれやったら絶対人生が幸せになるってことはまずないと思うので、でも幸せになりそうな癖づけをしていくというか、そういう習慣をね自分ができるようにしていくっていうことが大事かなと思います。そのヒントもね私もどんどん伝えていけたらいいかなというふうに思うので、まず今日はファーストステップで、私は幸せになるんだってまずね決めちゃってください。そっから多分人生はねどんどん変わっていくと思うので、ぜひ試してほしいなと思います。はい、ではまた次回会いましょう。まだチャンネル登録されてない方はぜひ登録お願いします。バイバーイ。